はいどうもプレスの T です。いやー iPhone 発表されましたね。で、まあ、今回もねリーク通りっちゃリーク通りだったんですけど、やっぱり一番推してるのは 5G ですよね。この 5G っていうのをまあベースにいろんなことを絡めて発表していくって感じのプレゼンだったんですけど、今回ね全部で4機種出たわけですよ。っていうところで微妙な違いとか分かりづらいと思うんで、一緒にねモデルの比較っていうのを今日はやっていこうと思います。じゃあ今これアップルのページ開いてるんですけど、順番にね iPhone12、iPhone12 Pro、iPhone12 Pro Max っていうところで3つ並べてます。でまあこれずいーっと下の方を見ていくんですけど、まずねカラーですよね。カラーざっと、まあ、これパシフィックブルーっていうような、なんかネイビーブルーとかって言われてたようなやつですけど、この青系の色っていうのが出てましたよと。で今まではこのなんていうのゴールドと、グラファイトっていう、グラファイトって出たっけ、違うよね多分、まあ、昔は多分スペースグレーって言ってたけど、今回からグラファイトっていう呼び方に変わりましたと。あとシルバーっていうのがプロのラインナップね。で、12の方に関してはブルーとグリーンとレッド、これプロダクトレッドですね。あとホワイトとブラックっていうような色の展開になってますよと。で大きさに関して言うと、ちょっと下の方ついでに見てみますけど、12が 6.1 インチで、 12 Pro に関してはこれ 6.1 インチですよと。で、Pro Max になると 6.7 インチになってますというような違いがありますよと。まあこんな感じの違いですね。まあ、前回あった11 Pro Max と11 Pro の違いぐらいだと思っとけばいいかなというふうに思いますね。でまあ、見ていくんですけど、はいこれちゃんと 5G 対応してますよっていうところですね。でここね、まあ、見たらわかると思うんですけど、現行の11シリーズと同じように、ここの12と12 Pro では望遠があるかないかっていうような違いがありますよと。でこのビデオ撮影に関して言うと、このドルビービジョンめっちゃまあ綺麗に撮れますよってことだというふうにまあ理解しておけばいいんですけど、それがまあ一応両方とも撮れるんですけど、違いとしては 30fps 30フレームでしか撮れないよっていうところがちょっと12の弱いところにはなりますね。まあぶっちゃけシネマとかみたいなところで撮るって言ったら、だいたい24とかで撮る人多いと思うんで、まあ、そこまで重要なのかなみたいな話もあります。わざわざ60フレームにする意味ってあるのかみたいなね。でやっぱり大きいので言うと、ここ光学ズームレンジってところで、光学ズームが iPhone12 だったら2倍までしかいかないんだけど、これ望遠があるから分かるように、12 Pro になると今度4倍のズームレンジが効くようになると。で今度 Pro Max になればさらに5倍までいけるようになりますよっていう違いがあるわけですね。で本当カメラとかそういういいのがとにかく欲しいっていう人だとちょっと悩みどころですよね。もう性能で言ったら完全にこっちの12 Pro Max の方がいいんですけど、単純にでかいからね、どうしようかっていうところでは結構悩むんじゃないかと思います。でこれね、やっぱり無印のものとプロシリーズの違いっていうと、ナイトポートレートっていうのが撮れるよっていう話ですね。これはライダースキャナー、iPad Pro についてるやつありますよね。これが搭載されたことによって、まあ、そのなんかできるようにもなるというような話で、暗闇でもポートレートモードが使えますよっていうかなり強い機能ですね。だから暗いところで撮影をする機会が多いっていう人、まあそんなにいるのかよくわかんないですけど、そういう人からするとこれぜひ欲しい機能ではありますよね。でチップに関して言えば全部 A14 言ってたやつね、5ナノプロセスで作ってるっていう結構期待のチップですよというような話ですね。チップ自体は同じで、まあ実際処理性能はこっちの方が多分上だけどね。で再生時間、ビデオの再生時間、要はバッテリーの問題に関して言うと、17時間と、まあ、20時間、それは単純に躯体がでかいんだから当たり前だろっていうような、バッテリーがでかいからねっていうような話になってます。で当然フェイス ID だしっていうところで、まあ、ここから下はまあほぼほぼ一緒ですよ。ここの違いね、まあ、素材の違いですけど、まあね、航空中産業っていうのと医療っていうのはどっちが上なんだっていう気もしますけど、まあ、こちらの方が高級なものですよね。まあ、ステンレスなんでね、そもそもこっちはアルミなんで、まあ、こっちの方が高級感は高いよっていうような話ですね。まあ、この辺は好みでしょう、はっきり言ってね。で、まあ、これねちょっと後で見ようかと思うんですけど、マグセーフアクセサリーですよ。これ僕ね結構いいなって思ってます、個人的に。まあ、これは後で見ましょう。でストレージに関しては12シリーズは64ギガからスタート
で iPhone 12 Pro から、Pro シリーズは、128GB スタートっていう風になってますよと。であと細かい仕様とかなんですけど、そうなんですよ、まあ、昔ねあの XDR っていうのをすげえっていう話してたんですけど、これってあの要はあの Mac Pro だな、まあ、Mac Pro 用のディスプレイっていうので XDR っていうのありますけど、あれと同じようなやつだよっていう話なんですけど、今回ね12の方も同じやつで揃えてきたっていうところで、へーという感じでしたね。もうちょっとしょぼいやつになるのかなって僕は思ってたんですけど、うん、結構頑張ったよね。まあその分ちょっとだけまあ値段がね反映されてるっていうのはあると思うんですけど、でまあそういったところでざーっと見ていくと、まあこの辺 PPA とかそれはまあね画面サイズ違ったら違うでしょうと。でまあ当然ディスプレイがっていう話で言うと、ここですよ、コントラスト比も全部一緒なんですよね実はっていうところで、まあなんかディスプレイで差別化はしないんだねっていう感じでしたね。でまあ最大輝度に関しては、プロシリーズの方は若干高くはなってます。であとまあサイズと重量はまあこれはね実際に持ってみないと分かんないと思いますけど、あのまあサイズ感としては最初見た感じですね。でまあこの辺の防塵性能とかは全部一緒で、まあチップはこんな感じですよっていうところで一緒なんですけど、まああとはねあの細かい仕様なんでざっと見ていきますけど、カメラで言うとプロにしか多分恩恵ないと思うんですけど、この Apple Pro RAW ってやつですね、あのロール撮影といってめちゃめちゃでかいサイズであの撮影をする人いるんですよ。要はあのプロの写真家とかだとそんなねあの JPEG とかで撮ってもしょうがないわけですよ。でそれのすごいあの性能がいい、性能がいいというか、まあ単純にデータ の, その持ってる情報量がでかいようなあの企画があるんですけど、それのなんかアップル版みたいなのが出ましたっていうような話で、まあ、それで撮ってますよと。まあ、詳しいことはまあここでは触れません、多分めっちゃ話長くなるんで。で写真を撮る人ね、12には、光学式手ブレ補正がついてますよと。でさらにプロになるとそれがデュアルになりますよって話なんですけど、これもまた悩みどころなのがプロとプロマックスで違うんですね。プロマックスになるとこれセンサーシフト光学式手ブレ補正ってあるじゃないですか。要はレンズが動くんじゃなくてセンサーが動くぜってやつですね。でまあこれどれぐらいすごいかっていうのは僕ちょっとよくわかんないんですけど、まあこっちの方がいいぜってまあ一応あのプレゼンでは言ってましたね。でまあこういうのが欲しい人はもうプロマックスのでかいやつね、これを買わざるを得ないっていうようなところがあるという話です。でまあこれがさっき言ってた5倍の話で、これ10倍で12倍、最大12倍までデジタルで寄れるよっていう話ですね。であとは、まあ、さっき言ったナイトポートレートっていう話で、まあ、ここは結構細かい話になってきてますけどね。あとまあビデオ撮影で言うとっていうところなんですけど、まあ、これもそんな変わらないけど、まあ、30fps になっちゃうよぐらいの話、まあ、もちろんねあのズームに関して言うとそもそもあのカメラがないので、この辺の光学ズームアウトとかっていうのは、あ、ズームインか、ズームインの方はできませんよっていうのはあるんですけどね。でまああとオーディオズームとかは全部ついていてっていう感じですね。でまあフロントカメラの性能っていうのに関しても、まあ、性能自体はねあの共通部分はほぼほぼ一緒なんですけど、まあ、単純にあるなしはどうしても差が出てしまうのであの注意しましょうっていうところですね。でまあざーっとまあここから先はほぼほぼ一緒なんで、まあ、通信事業者はそりゃそうだろうって感じで、まあ、この辺はもう共通事項ですよといったところでまあ行きますよってところですね。であとこれですよね、付属のヘッドホンこれつかないんで注意しましょうって話ですよ。まあうまいことね言ってたんですけど、まあ要はねあの環境にあの依存するうんぬんかんぬんとかそういう話ですね。はい、で今回の、まあ、僕的に一番の目玉ってこれですよね、 iPhone 12 mini ですよ。ちっちゃいの出ましたよって話ですね。なんで今回比較のために隣並べてるんですけど、これが iPhone 8 です。 iPhone 8 のなんかサイズ感って知ってる人多いと思うんですけど、それよりもちっちゃいんですよ、ね、これが 12に対して mini ですよね。まあさすがにね、これSE とかにすると SE 初代のやつよりはでかくなっちゃうんですけど、まあイメージ感僕の中ではこの SE のその光景としてはこれだろうって感じですよね。僕今使ってるのはこの iPhone SE 第一世代なんで、やっぱこれすごく惹かれますよね。で、まあサイズ感としては 5.4 インチですね。
なのでこの iPhone8 っていうものよりも大きさ、サイズの全体の大きさとしてはちっちゃくなっているんだけれども、フルディスプレイになったことによって画面サイズが大きくなってるよっていう強みがあるんですよね。これはねやっぱでかいですよ。もうほぼほぼ僕これかなって感じしてます、僕自身はね。でまああとまあ細かい話に関して言うと、もうこれはあの iPhone12 とほぼほぼ一緒って感じですね。もちろんバッテリー性能とかは若干劣ってるんですけど、まあそこまで僕自身は気にしないかなっていうレベルですね。でね、個人的一番サプライズは別にこのナイトモードセルフィーって話ではなくて、これですよ、見てこれ、ヒュッと、なんか分かりました、これマグセーフアクセサリー全てがピタッと、ここにあるなんかカード入れみたいなのが iPhone に直接くっつくぜみたいな、これこういうアクセサリー今まであったのかな、これめっちゃ良くないですか、個人的に。あったらごめんね。でこんな感じでもうケースとセットになっててさ、これがこういう風にヒュッてこうくっつくわけですよ。これ良くない、こんなの今まであった、いや知らないけど、クレジットカードとか入れても安心だって言ってんのよこれね、すごくない。あのさ、僕らって残念ながらイコカなんですよ、あの大阪の人ってね、定期券ってイコカしかなくて、でイコカってそのスイカとは違ってですね、あのできないんですよ電子定期ってやつ。だからもう定期券持たざるを得ないんですけど、これだったらええやん、ここに入れたらええやん定期ね、これ買うよもうほぼほぼ確定みたいな。そうなんですよ、だからこれね僕的には一番の今回の推しポイント、これマジで欲しいです。はい、っていうところでこんなところですかね。まあ充電とかもできるぜって話ではあるんですけど、まあこんなところですよ。これいっぱいありますしね、こんなバリエーションがいっぱいあるし、これはマジでちょっと楽しみ、どんなのにしようかなみたいな。はい、というところでどうですか、皆さんどれ買うかなんとなくもう決まりましたか。結構ね、まあ、悩む人は悩むと思うんですよね。特にあのプロシリーズですね、プロとプロマックスで微妙にその性能が違うと。だから一番ハイスペックなやつが欲しいっていう人はもうこれプロマックスを選ぶしかないっていう話なんですけど、やっぱりねサイズの問題って結構あると思うんですよね。プロマックスのあのデカさって、まあ、確かにその性能を考えるとね、そもそもセンサー動かすなんてあんな機体がでかくないとできないですから、まあ、そういったところでまあ難しいところだとは思うんですけど、まあ悩むところですよねっていうところで、まあ、僕はそこまであのハイスペックなカメラ必要ないかなっていう感じなので、まあ、12シリーズでいいかなとなったら、やっぱりちっちゃい方いきますよねっていうところで、まあ、僕は多分ですけど、iPhone12 mini これ買うと思います。サイズとしては128ですかね。でまあそうですね、あの発売日に関して言うとちょっとこんな感じなんですけど、ちょっといろいろとねあのばらけてるんで結構めんどくさいとは思うんですけど、争奪戦になる可能性もあるので、あの欲しいモデルがある人はしっかりとね、あの予約開始日っていうのを把握しておくのがいいと思います。んで、まあ、僕はあともう一個ね気になっているところで言えば、あのマグセーフ あのケースですよ。あれやっぱかっこいいよね。かっこいいっていうか、もうあの今まさに僕が求めてたものなんですよ。だからまあこれも多分買います。もちろんサードパーティーでいいのあったらそっちを買おうとは思うんですけど、なんか皆さんねいいの見つけたら教えてくださいって感じで、まあ今日はねちょっとグダグダ話しちゃったんで長くなっちゃったんですけど、結局、まあ、この辺で終わろうかなと思います。皆さんまた発売したら多分レビューをすると思うんで、ぜひ見てってください。ということで今日はこの辺で終わろうと思います。お疲れさんでした。さよなら。